ロードデータ3音声録音プログラムオン。晴れ、今日も退屈。伊豆でまた地震、マグニチュード6。今年は雨が多い。気象庁は水不足になるって予想してたみたいだけど、やっぱり降ったわね。お前たちが教えてくれた通り。つまらない、何もかも退屈な毎日。そうね、楽しいのはお前たちと話している時だけ。私の仲間、かわいいコンピューターたち。学校はもっと退屈。あの四角い箱の中で教えるのは必要のないことばかりよ。数学も国語も物理も歴史も、生きていくためには何の役にも立たない。1999年約束の日、カムイ、この地球の未来の鍵を握るもの。私は7人の密会と呼ばれる者の一人で、7つの封印と戦うらしいわ。戦う？私が誰かと敵対するほどアクティブになるなんて実感がない。お前たちもそう思うでしょ？だったらどうしてこの都庁の真下に来たかって？退屈だったからよ。カムイが私の退屈を食い破ってくれるってお前たちが答えたから。カムイ、カムイって何かしら？遠祖父のようなものかな。人間の有限な意識では到達できない神を超越する絶対者。それはお前たちコンピューターのことかもしれないのにね。人間の意識では到達できない領域、1、0、0と1だけで全ての事象を表すことができる世界。コンピューターだけが可能なシンプルで虚飾のない空間。私が一番愛している世界。お前たち以外の存在はみんな退屈なだけ。だって愚かなんだもの。人間は愚かだわ。学習機能がないの。何度過ちを繰り返しても結局は変われない。毎日消費してただ生きるだけ。まるで無限ループするプログラムみたいね。お前たちなら一度で覚えてくれるのに。しちゃいけないこととしてほしいこと。お邪魔したかしら、サツキ。いいえ、カノエ。コンピューターと遊んでたの？メンテナンスを兼ねて。かまってあげないと拗ねるんだったわね、この大きな子供は。ビーストのご機嫌は？順調です。じゃあ可愛いサツキのご機嫌はどうかしら？変わりませんが。相変わらずクールね、サツキ。サツキ、カムイを見た？はい。コンピューターのモニター越しに見たカムイはどうだった？子供でした。そうね。でもあの子が選ぶ道で地球もまた運命を変えるわ。カムイのデータを教えて。シロカムイ、高校1年生、身長162センチ、視力右 1.2 左 1.3。 飛行機の乗客名簿を調べたところ、東京へ戻ってくる前は
沖縄にいたようです。沖縄に登録されていた家族構成は母一人のみ。母の名前はトール。ちなみに父に関する記述資料ともに全くありません。さすがね、サツキ。はい。あの子は誠のカムイかしら。コンピューターはイエスと答えました。これから楽しくなりそうね。カノエ、そろそろ都知事が帰ってくる時間です。秘書であるあなたが都庁へ戻らなくていいんですか？もうすぐユートが帰ってくるわ。面白いお土産話をたくさん抱えてね。都知事は一度都庁へ戻って自宅へ帰られる。その時顔を出せばいいだけのこと。それにここから都庁はすぐよ。だってここは都庁の真下ですもの。あなたの方はどうなの、サツキ。フリーメイソンはその後も沈黙？特に動きはありません。動けばあなたに察知されることが分かっているからね。すべてのコンピューター回線を通じて。フリーメイソンは争いを好みません。私に追っ手をかけて騒ぎになるような真似はしないでしょう。大事なメンバーを殺されてはたまらないでしょうしね、以前のように新聞には載らなかったのね、あの事件。フリーメイソンは日本政府に対しても力を持っています。事件を公にしないことは簡単でしょう。そうね。日本の政治家にもフリーメイソンに入ってるものは多いわ。もっともフリーメイソンはよくマスコミや小説で取り沙汰されるようなオカルト結社ではなくなっているけれどね。今のフリーメイソンは会員制クラブのようなものですから。昔から変わらないのは女は入れないことくらい。でもそのルールを破ってもフリーメイソンはあなたを欲しがった。かわいいサツキ、あなたはどうして私の誘いに応じたのかしら。退屈でしたからいつも退屈な困った子猫ね。どう、あなたの退屈は少しは収まった？今はまだ。でも。でも？コンピューターが教えてくれました。これからこの東京は変わると。どう変わるの？それはまだ。でも退屈せずに済みそうです。あなたは何にも聞かないのね、サツキ。私が何を望んでいるのか、何を求めているのか、なぜ七人の見つかりを集めるのか。興味ありませんからあなたのそういうところが好きよ。言うとね。お茶にしましょう。上で待ってるわ、サツキ。ビーストをなだめてから。いらっしゃい。ロード、データ4、音声録音プログラム、オン。カノエと話すのは楽でいい。あの人は私に何も強要しない、期待していない。からかうように話すけど、私に執着しているわけじゃない。私以外の、別のものを見ている。以前聞いた、ヒノトという姉の存在に関係あるのかもしれない。でもどうでもいい、私には関係ないから。執着、私が一番面倒な言葉。私の父は私に執着していた。そう、お前たちも知ってるわね。最初は多少 IQ の高い娘が自慢だっただけかもしれない。でも私が小学校に上がった頃から何か世紀の派遣でもしたような気分になっていたのかもしれない。私にはその全てが面倒だった。だから父が死んだ時、ああよかったと思ったわ。退屈は嫌いだけど
面倒はもっと嫌だから。この都庁の真下に来たのもトラブルは避けたかったから。またフリーメイソンのように私に興味を持った人間が近づいてくるのが面倒だったから。え？退屈が嫌いなのにトラブルも嫌うのはファジーだって？そうね、確かにそうだわ。これから地球の最後に関わる者たちがこの東京に集まってくるだろうとカノエが言っていた。お前たちが予測する地震発生地点と関係があるみたいね。これもカムイが帰ってきたことに関係があるのかしら。カムイ、ただの男の子にしか見えないけれど、確かに感じた、あの目、私の中の何かを弾くあの目。そうね、お前たちが言った通りだわ。これなら退屈せずに済みそう。退屈、小さい頃からずっと感じていた退屈。珍しく心の中の何かが騒いでいる。これから起こることを予感しているのかしら。そろそろ行かなきゃ。カノエがユートが帰ってきたと言っていたわ。キガイユート、私と同じ七人の密会のうちの一人。どうしたの？ユートの話をすると不機嫌ね。また後で話しましょう。お茶に遅れるわ。データ4セーブ。ユーザーネームさつき。